さあ続いてやってまいりましょう。つむつむ、手持ちのつむを紹介するまで終われまってんということで、7周年記念にのっとってねやっていってます。でフィニックっていうキャラがですね、今度次ですね、縦ライン上 L サイズでなんか結構大きいですね。こいつめっちゃ出したんだろうね、僕ね当時やってた時っていうのは。キツネに見えますけどね。で今やってるミッションっていうのがもうね上に出ちゃってます。もうあのミッションの条件満たしてないよとかで、毛の跳ねたツムを使って合計600万点ですかねを取りましょうっていうことなんです。アイスキャンディーでしばくっていうツムですか。はぁ、何これ、アイスキャンディーが好きなツムなんですかね。なんかなんだろうな、これズートピアのキャラってこうそれぞれ好きなそのアイテムというとかお菓子的なのがあるっていう設定になってるんですね。ちょっと待ってね、あのね今ねちょっと珍しくね日中に今これをやってるんですけど、なんて言ったらいいんですかね、あのあれなんですよ、日が差してきて画面がすげえ見づらいね、ちょっとこれを一時中断してねこう画面の明るさを調整してっていうわけにもいかないんで、このままやっちゃいますけどね。はい、たまたま例えばそのなんかヴィランズの中にあるマレフィセントドラゴンとかそういう黒い系のキャラが出てこなくてよかったですけど、これついさっきやったばっかりのスカーとか出てきてたらね、あースカーどこーってなってたでしょうね。はい、べし、いやこれコイン稼ぎやすいかもしれないですねと思ったけど、800コインか、まあそんなもんかって感じですね。はい、ズートピアか、ズートピアってどんな映画なんですかね。ライオンキングとはまたちょっと違うんですよね。でもまあ動物たちが主人公っていう話なんでしょうけど、ほい、行きましょう。ベーシー、あ、これもあれか、勢い良すぎてボム消しちゃう系積むか、はぁ、あ、はぁはぁはぁ、注意しなきゃいけないですね。ということでベーシー25個、 L サイズで30個いかないな、きついっすね。はい、まあでもコインね、なんとか1200枚超えたんで、まあ、コイン稼ぎにはいい感じじゃないですかね。ということで、アイスキャンディーを振り回して、溶けないほどカッチカチってことは、多分、あれですわ、新幹線で食べるアイス並みの硬さのものだと思います。ということで、また次回お会いしましょう。では。